生きていたか。久しいな、ドルフィン。お顔の傷、申し訳ありませんでした。陛下のお顔に傷をつけた男、トルフィン・カルル・セブニ。かつてトルケル閣下と五分の戦いをしたという男。あんなに小柄で若いとは。王に刃を。その顔では面影もわからぬが、確かに世の知るトルフィンのようだな。もうあれから4年になるのだな。人を変えるには十分な年月だ。クヌート、農場から手を引いてくれ。クヌート、農場から手を引いてくれ。できんな。降伏を勧告した上でのことだ。戦力差を見誤ったケティルに罪がある。王様なんて言っても実際ただの強盗じゃねえか。その辺のバイキングの親玉と何が違うってんだ。ああ、クヌート、お前は昔ゲインズバラで言ったよな。この地上にラクドを作る生き苦しむ者たちのための理想郷を。まだそう思っているか。親玉か。いかにも世はバイキングの親玉中の親玉だ。世こそは帝王、北海最強のバイキングである。北欧最大のハントを滑る支配者、千の船、万の兵を率いる将なり。世の力は人知を超え、不可能を可能にする。見よ、世の力であの波を沈めてみせよう。帝王クヌートの名において波を沈まれ。見たか、そなたたち、我が力を。寄せるさざ波さえ止めることができぬ。あの波を起こしている者が誰か知っているか。神だ。この地上にラクドを築くということは、奴の定めた条理に逆らうということ。神への反逆だ。奴の定めに従っていては人間は幸福になれぬ。反逆。我らを見よ、トルフィン。我らバイキングを、この混乱と破壊の担い手を、恐怖の略奪者を。我らに楽園に住む資格があると思うか。だがそれこそ人間だ。罪を犯し迷い続ける人間の姿そのものなのだ。神に捨てられたこの者たちを救わねば、ラクド建設など到底かなわぬ。バイキングを救う。そうだ。この者たちを制し御し、その力を束ね、ラクドへ向かわせることができる者は世を置いて他にはおらぬ。力が必要だ。人間の力を束ね、神と戦うのだ。
俺には思いつきもしなかった。バイキングを救うなんて。はっとそこの野郎、てめえがどんなでかいことやろうがてめえの勝手だ。だがそのために今日てめえに殺される人間は誰が救うんだ。バイキングは力になるから生かして、役に立たない人間からは殺して奪うのか。これ以上お前らの犠牲になってたまるかよ。恨むなら恨め、そなたに許されようとは思わぬ。だっとこのよせエイナル。クヌート、改めて聞く、農場から手を引く気はないんだな。ない。ケテルの富は世の事業に必要だ。さすればどうする、トルフィ。今ここで世を殺すか。殺さぬ限り世を止めることはできぬぞ。